バス乗り場から鶴見46号富山行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。お見送りのお客様はホームの柵の内側までお下がりください。12番乗り場から鶴見号富山行き発車いたします。お客様、お近くのドアからご搭乗ください。発車ベル止まりますと、ホームの柵と列車のドア閉まります。ご注意ください。12番乗り場、ホームの柵と列車のドア閉まります。